どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 ANA フライングホーンのチャーターフライトがですね、また11月の15日に開催されるということで、今回ねこちら紹介ねやっていきたいというふうに思います。まあ今回で3回目の開催というふうになるわけなんですけども、今回からですね、周遊フライト自体がですね、今までは1時間半だったわけなんですけども、約3時間ということで、今までの倍率が1回目が150倍、2回目が110倍ということで、またね3時間の周遊フライトということで、まあ今までとはですね、また違ったね楽しみ方ができるのかなというふうに思っております。まずね、今回のチャーターフライトの詳細についてなんですけども、搭乗日に関しては11月の15日というふうになっておりまして、応募期間はですねもう始まっております。締め切りがですね、2020年の10月16日の朝9時までっていう風になっておりますんで、こちらもね覚えておくようにしてください。で、当選された方はですね、10月の22日からですね10月の23日の間にメールでね連絡が来るっていった形になっております。それでは次に当日の日程ですね、成田空港に10時半から12時半の間にチェックインっていう風になっております。で、14時頃にですね成田空港出発っていった形になっておりまして、約ね3時間の周遊フライトっていう風になっております。でですね、5時半に成田到着、そのままね解散といった流れになっております。でですね、今回のチャーターフライのですねお楽しみポイントっていうか、まあ特典ですね、まず搭乗証明書がねもらえるっていった形になっておりまして、2つ目がですね記念品がもらえるっていった形になっております。この記念品に関してはですね、全クラス共通でフライングホールのリュック、フライングホールのタオル、シャカちゃん2セットということで、こちらはですね全クラス共通でねもらえるっていった形になります。次ですね、ファーストクラスの特典ですね、グローブトロッターのアメニティポーチ、エアバス380フライングホーネモデル、200分の1スケール、エアバス380モデルプレーンということで、こちらとですね、ハイドルフラスク ANA ハワイボトルキャップセットをねもらえるっていった形になっておりまして、今回からですねピンクパレスのパンケーキミックスがもらえるっていった形になっておりまして、こちらはですね協賛がロイヤルハワイアンホテルということで、こちらハワイのですねマリオット系のホテルなわけなんですけども、ピンクパレスパンケーキということで結構ね有名なんですよね。まあ私のね動画でも出させていただいてるんですけども、ロイヤルハワイアンラグジュアリーコレクションホテルの中のねレストランでいただける人気のねパンケーキっていう風になっておりまして、こちらのパンケーキミックスがねいただけるっていった形になってるんですよね。で、ホテル自体がですねピンク色という風になっていることもあって、こちらのホテル自体がですねピンクパレスなんてねまあ呼ばれているっていった形になってるんですよね。まあ私もですねこちらのホテル宿泊させていただいて、ピンクパレスパンケーキ自体はですねいただいたわけなんですけども、ちょっとですね予定してた日にですねいただくことができなくてですね、帰国日の朝とかにね、いただいた関係もあってですね、ちょっと動画撮れなかったわけなんですけども、こちらはですね見た目もピンク色でですね、かなりねあの写真映えがねするパンケーキっていう風になっているわけなんですけども、まあ、ちょっとねご自宅で作ったらどれぐらいねあの再現できるかちょっと分かんないんですけども、まあ、こちらのねパンケーキミックスがねもらえるっていった形になっております。次ですね、ビジネスクラスですね、こちらはフレッド・シーガルコラボレーションアメニティキットと、コナベイハワイ 4ANA パスポートケース、また、ピンクパレスのねパンケーキミックスがもらえるっていう風になっております。まあ、こちらのねパスポートケースねめちゃくちゃいいですよね。ちょっと欲しいですね。次にプレミアムエコノミークラスですね、こちらはフライングホーンデザインのエコバッグと、こちらもですねピンクパレスのパンケーキミックスがねもらえるっていった形になっております。次に3つ目の特典ですね、 ANA フライングホーンチャーターフライト記念の380マイルがね付与されるっていった形になっております。次に4つ目ですね、こちら機内サービスっていう風になるわけなんですけども、バナナマフィンとキャラメルポップコーン、ソフトドリンクのサービスがあるっていった形になっておりまして、ファーストクラスとビジネスクラスに関してはですねビール、シャンパン、ワインなどがねいただけるっていった形になっております。3つ目はですね、こちらはビジネスクラスとファーストクラスっていう風になるんですけども、ANA のね5000円分の旅行券がねもらえるっていった形になっております。こちらはですね初回ではこちらのサービスねあったわけなんですけど、
ども、2回目ではね一旦これなくなったんですよね。まあなぜかね3回目でまた復活したっていった感じになりましたね。続いて6つ目ですね。お客様とキーワードを申し出のねお客様はフライングホヌのね飛行機風船がもらえるっていった形になっておりまして、まあ、こちらのキーワード自体はですね旅行日程表に記載があるというふうになりますんで、もしねこちらのチャーターフライトですね申し込む方はですね確実にチェックしてですね当日キーワードを言っていただいてフライングホヌの風船もねもらっていただけたらなっていうふうに思います。次に価格についてですね、クラスと座席でね、まあ、毎回ね値段の方が変わるっていった形になっているわけなんですけども、遊覧飛行のね時間が、まあ、3時間っていう風になっておりますんで、価格はですね結構上がってるっていった形になりますね。ちょっとねこちら前回のね価格だったわけなんですけども、まあ、ビジネスクラスでのですね3万円から3万5000円ファーストクラスでも、まあ、5万円っていった形になるわけなんですけども、でですね今回の価格はこちらっていう風になっておりまして、結構ですね上がっておりますよね。だいたいエコノミークラスで 1.5万円、ビジネスクラスファーストクラスに関しては、まあ、1.8 万円程度ですね値上がりしてるっていった形になりますね。まあ、フライト時間がね2倍になっているっていうこともありますんで、まあ、ちょっとね致し方ないかなというふうに思うわけなんですけども、かなり高いですよね。ビジネスクラスで5万円ですからね。でですね座席の配列イメージということで、まあ、こんな感じですね案内出ておりますんで、もしね1名参加2名参加っていう感じで、まあ、通路側窓側とかですね配列が決まってるっていった形になっておりますんで、まあ、こちらはですねよく確認されてからですね利用してみていただけたらなというふうに思います。次にね注意事項いきたいというふうに思うんですけども、かなりね注意事項多いですのでちょっとね読み上げさせていただいちゃいますね。座席番号については当日案内ということで希望も出せません。チャーターフライトに関しては GoTo トラベルキャンペーン対象外商品ということで、チャーターフライトのキャンペーンについてはウェブだけのね申し込みっていうふうになっておりますんで、こちらね電話での申し込みができないっていった形になります。またですね当選した方はですねメールで連絡が来るというふうになりますんで、こちらのメールアドレスはですね、まあ、ちょっと迷惑メール等々にね入らないように、まあ、登録などねするようにしていただいて、まあ、概要欄にもですね載せておきますし、ここにねテロップ出しておきますんで、まあ、こちらはですね覚えておくようにしてください。でですね当日は、マスク着用、またですね37度5分以上の方はですね利用することができないっていった形になります。でこちらは毎回なんですけども、テレビカメラ等々のですね取材が入るというふうになっておりますんで、こちらね参加される方はですね、まあ、ご了承の上参加するっていった形になります。機内サービスはですね特別フライトということで通常のねサービスとは違うっていった形になりまして、寝具などね、まあ、サービスは本来ねあるわけなんですけども、このチャーターフライトに関してはねないっていった形になります。またねカウチシートっていうのはですねベッド仕様にできるわけなんですけども、こちらは利用することができません。また当日はですねラウンジ等々はですね利用することができませんので、この点はですね覚えておくようにしてください。次に手荷物に関してなんですけども、こちらですねサイズを超えるものに関しては持ち込みができないといった形になりますんで、またねお預かりもありませんということですんで、まあなかなかね大きい手荷物をですねわざわざ持ってかれる方はねいないかなというふうに思うわけなんですけども、サイズを超えてた場合ですね、まあ、有料のロッカーとかにね預けなきゃいけないっていった形になりますんで、この点はね覚えておくようにしてください。いかがだったでしょうか。今回ですねフライングホヌチャーターフライトですね解説させていただきましたけども、今回で3回目ということで周遊時間がですね約倍になったってこともありますので、まあ、倍率はですねかなりまた高くなるのではないのかなっていうふうに思います。またですねちょっと今回ねフライト時間が伸びたということで、ちょっとね期待してた機内食に関してはですけども、 JAL の方はですね先日周遊フライトね出た時にですね機内食があるということで結構ね話題になったわけなんですけども、それを受けですね ANA の方もね機内食提供ねあるかなっていうふうに思ってたわけなんですけども、残念ながらですね、まあ、軽食は出るわけなんですけども、機内食に関しては出ないっていった形になりますんで、ちょっとねこの点は残念だったかなっていうふうに思います。またですね支払い方法については従来通りですね ANA のスカイコインが利用できるということになっておりますので、 ANA マイルねある程度保有されている方、もしくはですねアップグレードポイントね保有されている方はですねちょっと使い道がなかったらですねこのチャーターフライトで、まあ、利用してみるのもですね個人的にはおすすめかなっていうふうに思っております。今回の動画はね
こんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が気に入った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますので、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。